さあ今日は K1 の事務所に来ております。これからあの武尊選手インタビューを行わせていただきます。いろんなベタス選手との一戦を控える中、そして今格闘技界で動向最も注目されている武尊選手に様々伺っていこうと思います。それでは武尊選手、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ナンバーのインタビューです。よろしくお願いします。なかなか試合ができなくて、はい、もう2月に入りましたけど、うずうずしてる感じですか？そうですね、やっぱ2回流れちゃってるんで、1回目は僕の怪我ですけど、こういうことはなかなかないんで、初なんで、ちょっとそうですね、いい意味でフラストレーション溜まってるな。いい方、はい、いい方で、はい、こう新年迎えるときに1月1日こうどんな気持ちで、はい、アベマ TV のドキュメンタリー見させてもらいましたけど、はい、どんな気持ちで迎えました？そうですね、今年は本当に自分の中でも結構こう集大成じゃないですけど、勝負の年だなと思ってるんで、この試合いい形で勝っていいスタート切りたいなっていう気持ちですね。なんかこう集大成とかここで勝負だっていう時になかなか試合が組まれない歯がゆさもありました。でもなんか全部そういうのをなんか悔しいとか思わないようにしてるんですよ。マイナス感情にしないようにしてて、なんかこうこれは多分カブ様はもっと練習時間を作った方がいいとか、はいはいはい、体調をちゃんとコンディション整えてから試合しようってことなんだろうなっていうふうにこう捉えてたんで、なんか切り替えてきましたね。なるほど。今もう完全レオナ選手戦へ向けてもう完全スイッチ入れてる状況ですか？そうですね、いつも2ヶ月間追い込みやるんですけど、その2ヶ月切ったらもう毎日ビリビリフードみたいな感じですね。あ、じゃあもう今もうビリビリ、あと1ヶ月ぐらいですから、まあ、練習終わったらちょっとオフにするようにしてるんですけど、練習は結構バチバチビリビリな感じです。そうです。レオナ選手の映像結構見ました？そうですね、まあ、大体はまあこう今までの試合見てるんで、こう大体作戦立てたらあんまりこう見ないようにします。あ、本当ですか？イメージを作りすぎないっていうか、やっぱ対戦相手によっても変わるんで、こういうパターンがあるなとか、こういう根拠持ってるなっていうのだけこう意識入れて、あんまりこう毎日とか見ないようにします、はい、ちょっと見てもらってもいいですか？あ、全然。これ大岩選手クラッシュの時に、はい、スーパーフェザーのタイトルマッチセコンドに武尊選手がいる時に見えたんですけど、はい、そうですね、売れないからもっとファイトスタイルを、はい、近くで見てて印象的にはどうでした？あ、でもなんか昔2回やったことあるんですけど、はいはいはい、なんかすごいやっぱアマチュアでいいですね。そうですね、やっぱ成長してるのも感じるし、プロデビューしてからここ数年でもまた成長してるなっていうのを。そうですか、うん、クラッシュのタイトル取ってからまた強くなったのかなと思うんですけど、その辺もそうですか？あ、そうですね、それもあると思います。やっぱベルト取って強くなるっていうのもやっぱあるんで、結構近距離、チンタロス近距離でね、細かいパンチ使うのもうまい感じですか？あ、そうですね、ノーモーションで結構パンチ打つんで、左のリードの使い方もうまいですか？そうですね、ジャブがやっぱタイミングもいいし、はいはいはい、なんか気をつけないと、まあ、結構戦った選手みんなジャブ重かったって、ジャブ重いですか？戦ったっていう人多いんで、あと蹴りにジャブ合わせるのすごいうまいですね。なるほどなるほど。これ大岩選手の時はどういう戦略でいってたんですか？まあ、タッツヤはやっぱ体強いんで、はい、フィジカルが強いんで、どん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 やっぱフィジカルで詰めていった方がいいっていう作戦だったんですけど、あれですね、近い距離結構対応してたんで、はいはいはい、全体的にファイターの印象として、はい、レオナ選手はどんな印象ですか？まあ、アマチュア試合から知ってる武尊選手から見て。そうですね、気は強いんだろうなっていうのは思いますね。気の強さっていうのはやっぱ格闘家にするのすごい大事だし、それがあるからチャンピオンになってると思うんで、まあテクニックだけじゃないと、そうですね、強さだけじゃないと、結構だから競り合いの試合多いんですよね。競り合いの試合を勝ってきてる感じですかね。そう、最近は勝ってるんで、それを勝てるっていうのはやっぱ気の強さはやっぱあるんですよね。割合としてレオナ選手はそんなに蹴りが多くないのかなっていう人もいるんですけど、それどうですか？いや、意外と蹴りローも蹴るし膝も蹴るし、なんかハイの前蹴りも結構ありますね。あ、そうですね、結構意外となんか似てるかな。僕も結構意外とパンチ倒してる蹴りを出してるんで、し
かり多分蹴りを蹴ってるからこそパンチが当たってるのもあるので、ちょっと似てる、まあ、打つ攻撃は違いますけど、こういう膝とか、これがあるからパンチが入るので、拳も結構硬いですね。そうですね、硬い重い感じですか。そうですね、だからレオナ選手は多分今回初めてちゃんと相手の映像を見て、武尊選手の映像を見てから挑みますって会見で言ってますけど、はい、その辺はどう感じますか。まあ、僕は本当にもう毎回いろんな対策されていろんな研究されてやってるんで、どうぞ見てくださいっていう感じですね。なるほど、早めに決着つけたいですか。まあ、KO で終わらせるのがやっぱ一番の目標ではあるんですけど、倒そうと思って倒れないんで、3ラウンド戦い切るつもりで練習して、あ、そういう戦いをした方が倒せるんで、そういう意識で戦おうと思います。で、勝敗のポイントは今武尊選手がイメージするにどこがポイントになると思いますか。現時点ではポイント、そうなんですかね。そうですね、作戦になっちゃうから。その勝敗のポイントがイコール作戦になる。いや、そうですね、そこは狙いどころ、なるほど、お互いの狙いどころでもあるし、なるほど、なるほど、気をつける部分でもあるんで、大体もう全体的なこう試合のマネジメントというかイメージができてますか。そうですね、はい、それを作ってから追い込みをそれに準じてやるっていうか、なんかこの1年間いろんな技の引き出しを作ってるのかなって感じたんですけど、はい、その辺はどうですか。そうですね、やっぱ自分の中でこう今まで使ってなかった攻撃もあるし、でもそれをそれこそボクシングを習ったりとか、はいはい、いろいろやってるんですけど、その中でやっぱ今までやってきたところがやっぱ一番自分を信じてる部分なんで、そこを崩さないようにその中で使えるものを取り入れるぐらいの気持ちでやってるんで、そこまで大きくは変えないのかな。まあ、でもその相手の動きによってそこでまた変えたりするので、はいはいはい、当日にならないと分かんないんですけど、本当自分の元々やってきたことを信じてプラスアルファみたいな感じで、なんか自分の中での格闘技人生の中で両立達成っていうのは意味あるものとして考えるのであれば、はい、どういう意味があるものかなっていうのはすごく気になるんですけど、その辺どうですか。そうですね、まあ、暮らしたい競馬みたいな、そういう皆さん言う方もいらっしゃいますし、まあ、そうですね、まあ、実際はまあ、僕は本当この数年ずっとこうリスクしかない試合ばっかりなんで、まあ、今回もリスクしかないって言えばリスクしかないし、まあでも、なんだろう、これはなんか自分にメリットがあるっていうよりかは、けじめじゃないですけど、けじめ、アマチュアで一生いっぱいだし、そこをしっかりここでレオナ選手を勝つことによって、OK、K1 の最強を上げればなっていう、なるほど、点を証明できると思うんで、それをするための試合かなっていう、僕の後を追う必要はないと思うんで、むしろなんか僕の後を追ってる選手は後継者に絶対なれないと思うし、その技はやらないと思うし、ちょっと気になること言うじゃないですか。めちゃくちゃ気になること言うじゃないですか。